ドレッドヘアの男、この3人はグルだったはずなんですね。あの女性はミニバスに乗ったら、そのまま人気のないところまで連れて行かれて、こんにちは、人生に楽しい旅を、すみやきです。今日は私が強盗に50万円やられてしまった話をします。これは昨年の1月にアフリカで起こったことなんですが、こちらがですね、その時の盗難証明書になります。ここにストールンプロパティと書かれていると思いますが、そしてここにですね、4500US ドルと書かれてます。4500アメリカドルなので、およそ50万円ぐらい私はその時を失ってしまったということなんですね。まさかそんなことが起こるとはって未だに思うし、このことはですね、私も周りにはほとんどまだ誰にも言ってないんですよ。でも、やはり海外に行く際には気をつけてほしいなって思いますし、皆さんもこのことを知って私のような目に遭わないようにしてほしいと思うので、今回はその時何が起こったのか、そしてその時にどんな手口を彼らが使ったのか、そのことをお伝えしたいと思います。このチャンネルでは海外の面白い話とか、役立つ情報とか、出入国情報、また最新情報、いろいろとお伝えしています。これからもどんどん役立つ情報をお伝えしていこうと思うので、ぜひチャンネル登録してみてください。まず、アフリカの南の方にジンバブエという国があるんですが、そこに私はいたんですね。ジンバブエには私は毎年行っていて、それはビジネスのために行っています。例えばなんですが、ここに楽器がありますけど、この楽器を輸入したりとか、そういったことをするためにアフリカに行ったりしています。その日はですね、私は結構仕事が詰まっていて、宿で朝の6時に起きたんですよ。で、シャワーを浴びたりして、朝の7時には宿を出たんですね。宿からタクシー乗り場までは500メートルぐらいあるんですけど、そこまで行ってタクシーを捕まえようと道を歩いていたんです。その道中なんですが、タクシー乗り場に着く前にプップーって音がしたんですね。で、振り返ってみるとミニバスが近くに止まったんです。ジンバブエでよく使われている交通機関は大きなバス、もしくはそういったミニバス、もしくはタクシーになるんですね。で、このミニバスがプップーって言って私の近くで止まったんですよね。そしたら運転手がどこに行くんだって聞いてきました。私は街中に行きたかったので、これから街中まで行こうと思うっていう話をしたんですね。そしたら運転手がちょうどこのミニバスは行き先が街中なんだ、乗ってったらいいよって言われたんですね。そして助手席に案内されました。助手席にはですね、もう一人のお客さんが座っていて、私はそのお客さんの隣に座りました。要するに運転手がいて、そしてお客さんがいて、そして私がいるっていうような、そういうような感じで座ったんですね。アフリカのバスはなるべく人をぎゅうぎゅう詰めにするので、助手席に一人だけ座るっていうことはほとんどなくて、だいたい助手席には2人座るんですね。なので、私の右隣には一人の乗客がいる状態でした。その乗客は長いドレッドヘアを持っていて、目鼻立ちのくっきりしたちょっとハンサムな男性でした。そしてそれ以外にはそのバスにはチケット係を務めているその運転手の仲間の人、その人だけだったんですね。要するに運転手と一人の乗客、一人のチケット係、そして私、この4人が乗っている状態だったんですね。その時にお客さんがあまりにも少ないなと思って疑うべきだったかもしれないんですが、そのままミニバスは私を乗せたまま走っていったんですね。で、それからですね、たった200メートルぐらいしか行かないところで、そのミニバスが止まったんですよ。そしてその運転手は私に言ったんです。このミニバスは街中まで行かない。あなたはここで降りたらいい。ここで降りると他のバスが来てそれに乗れるからって言われたんですね。私は、はって思って、街中まで行くって言ったと思ったのにって思ったんですけど、そのミニバスは街中まで行かなくて別のところに行くということだったので、そのまま私は運転手に言われるままにミニバスを降りました。そして100メートルぐらい歩いた時に、ふと私は自分が持っている肩掛けバッグに手を入れたんですね。そしたら、バッグの中にあるはずのこれくらいのポーチが見当たらなかったんですよ。えって思って何度も何度もバッグを探しました。でもないんですよ。そのポーチには私は4500アメリカドルとパスポートとかも入れてたんです。でもそのポーチがないんですよ。だんだん自分が血の気が引いてくるのが分かりました。もしかしてあのミニバスかって思い出しました。でもそんなことは信じたくない。そうだ、私は宿に忘れたんだ。そういうふうに思って私は来た道を歩いて引き返したんですね。そして宿に到着して自分の部屋に入って全部片っ端から調べました。でもないんですよ。どこにも見当たらない。あのポーチがないんですよ。50万円がなくなってたんですね。
この事実どうやって受け入れたらいいんだって思いました。ここで2つ質問が湧いてくるかもしれないんですが、まず1つ目に、なんでそんな大金を持ち歩いていたのかって思いません？それに関しては、ジンバブエっていう国はインフレが起こってるんですね。なので、クレジットカードでキャッシングでお金を下ろしたりとか、あとは ATM から自分の銀行口座からお金を引き出すということができないんですね。そこで自分の持ち金全てを現金にして持ってきてたんですね。ただ、自分としてもそのお金を分散して、例えばその中の20万円ぐらいは部屋の中に残しておいて、残りの30万円ぐらいを持ち歩いてたらよかったんですが、その時は気が緩んでいて、その時の持ち金ほとんど全ての50万円を持ち出していたんです。まさかそんなことが起こるとは思ってなかったので、持ち出してしまっていました。そしてもう一つ質問があるかもしれないのは、どうやって盗まれたかということなんです。そのことも私は考えました。もちろん私はアフリカに毎年行っているので、そういったスリ対策とか強盗対策っていうのは慣れてるつもりだったんですね。だからそのミニバスに乗った時も、私はその肩掛けバッグ、肩から外して膝の上に置いていたし、そのバッグの上には両腕を乗せて、バッグの入り口の部分、そのバッグはジッパーがないんですが、そこには誰かが手を突っ込んだりできないようにしていたんですね。なので乗っている時に盗まれたとはすごく考えづらいんですよ。だからこそ盗まれたはずじゃない、どこかにあるはずだって何度も何度も探したんですけど、ないんですね。じゃあどうやって盗まれたのか考えられるのは一つだけ。どうやって盗まれたのだと思います？これはですね、思い当たるのがミニバスから降りるとき、その時以外犯行に出れるタイミングがないんですよ。やられたのは多分ミニバスから降りる時なんですね。まずはこの運転手と、もちろんサポートをしているチケット係の男、この2人と、そして私の隣に座っていたドレッドヘアの男、この3人はグルだったはずなんですね。そして私はミニバスが街中まで行くと思って気は油断していた。ところが急に運転手はミニバスを止めて、ここで降りなさいって言われた。そこは車通りも多い道路だったので、私も慌てて街中まで行くと思ってたミニバスが途中で止まって降りなければいけなくなったので、急いで慌ててバッグを肩にかけてそのままミニバスを降りたんですね。多分その時だと思うんですよ。バッグを肩にかけた時に助手席の男がバッグの中に手を突っ込んだんじゃないかと思うんですね。でも私は助手席の男とか運転手に注意を向けるよりも、早く降りなければいけないと降りることに集中していた。また降りる動作をしているので、軽く触れられたぐらいだと気づかない状態だったんですね。こういったことは以前にも私ジンバブエでありまして、その時は携帯電話だったんですよ。その時も私はミニバスの運転手の隣に座ってたんですが、右ポケットに携帯を入れてました。そしてミニバスを降りようとする時に、その運転手が左手で私のポケットに手を突っ込んできたんですね。要するに私が降りる動作をしているから、手を私のポケットにパッと突っ込んで携帯を取っても気づかれないと思ったと思うんですよ。ただその時は私は気づいて、パッと私の右のポケットを手で押さえて携帯を守ったままミニバスを降りたんですね。なのでその時は携帯は盗まれなかったんですが、多分その乗客が降りる時に物を盗むことができる、そういった手口が結構あると思うんですよね。今回もその時以外に私のポーチが盗まれるタイミングがなかったので、その時にやられたと思うんですよね。バッグの中に手を突っ込んで、その中のものを掴んでいるだけで、私は降りようとしているので、自動的に私が降りようとすると、そのものがスルスルスルと私のバッグからそのポーチを取り出せることができるんですね。そういった形で多分やられたと思うんですよ。なので皆さんもバッグはなるべくチャックがあるバッグの方がいいですし、ミニバスとかタクシーに乗る場合は本当に気をつけてください。そして一番気をつけるのは、降りるときは気をつけてもらえればと思います。その時に多分私はこの50万を失いました。それでですね、私はお金を失ってしまったので、そしてパスポートもないので、ジンバブエの警察署に行きました。警察署に行くと、女性警官が2、3人ぐらいいる部屋に案内されて、そこには1人の一般女性が座ってました。その一般女性の隣に私は座らされて、そして1時間ぐらい待ちました。いつの間にか私の隣に座ってた一般女性はいなくなってて、そして私は事件が起こった時の状況を聞かれました。そして事情聴取が終わった後に、私はその女性警官に、こんなことってよく起こるんですかって聞きました。そしたらですね、その女性警官の答えが、たくさん起こるわよって言われました。あなたの隣にさっきまで座ってた女性わかるって言われました。さっきまで座ってて今はもういなくなった一般女性のことなんですが、
あの女性はミニバスに乗ったらそのまま人気のないところまで連れて行かれて、そして目隠しをされて身ぐるみ剥がされて、その野原に置いてけぼりにされたのよ。そんなことはいっぱい起こってる。あなたなんてマシな方よって言われました。私は50万盗まれたぐらいってことなのかって思いました。アフリカ人ではないので私の方がやられやすいのに、アフリカ人のジンバブエ人であるその女性が簡単にそんなことをやられてるわけです。強盗に遭うようなことは当たり前のようにあるんだなって思いました。こちらの盗難証明書があるんですけど、こちら見えますかね。もし見えなかったら拡大した画像を表示するようにします。ここの部分なんですけど、事情聴取を取り終わって押されたハンコなんですよ。ここを見てください。反対にハンコをされてるんですよ。これハンコ反対に押されてるんですけどって言ったら、あ、間違えてるわねみたいな感じで、こちらにちゃんと反対じゃないハンコを押してくれました。そして私、日本大使館に行ったら、日本大使館の人に日付間違ってますけどって言われたんですよね。で、よくよく見てみると、このハンコ2010年の1月22日ってハンコになってるんですよ。で、こちら見ていただくと分かると思うんですが、こちらには230120、2020年1月23日、その事件が起こった時、そちらの記録になっているのに、ここ2010年の1月22日になってるんですよ。それまた警察署に行って、女性警察官の人に、すいません、これ日付間違ってるんですけどって言ったら、あ、間違ってるわねって言って、ボールペンで2010を2020に書き直して、1月22を1月23に書き直したんですよ。これで大丈夫なんですかって言ったら、Yes, it's okay って言われて、もうほんと適当なので、もう笑い話にするしかないんじゃないかっていうような、ほんとそういうような感じでした。そしてもう一回日本大使館に戻ってパスポートの再発行をしてもらったんですが、ただパスポートの再発行に関しても、これは大使館によると思うんですが、その時は日本から住民票を送ってもらわなければならなかったので、日本から住民票を送ってもらって、しかもちゃんとしたパスポートではなく、一時的なパスポートしか発行されなかったんですね。そのパスポートがこちらなんですが、エマージェンシーパスポートって書いてますよね。1年間しか有効期間がないそのパスポートしか発行されないし、しかも住民票を日本から送ってもらわなければいけない、そういうような感じでした。その時日本大使館の方と話をすると、ジンバブエの首都のハラレでは強盗事件は1ヶ月で2000件起こってるらしいんですね。この数がどれだけすごいかというと、日本の全国で1年間で起こる強盗の件数が2000件らしいんですね。日本全国で1年間で起こるだけの強盗がたった1ヶ月で、しかも1つの都市だけで同じ件数強盗が起こってるらしいんですね。それぐらい相当強盗事件が多発してるらしいです。しかも私の場合は体を痛めつけられたとか外傷がないので、強盗には入らずスリの分野に入るらしいんですね。私からしたらスリっていうのはもう歩いてる時にパッと取られるぐらいなので、もうあれは強盗じゃないかと思うんですが、私のは厳密に言うと強盗ではないらしく、そういった体に危害を加えられる強盗事件が2000件も起こってるらしいんですね。でもなんでそうやってアフリカに行くのか、ジンバブエに行くのかというと、それ以上に魅力があるから、それ以上に素晴らしいことがあるし、いい人たちもたくさんいるし、魅力がある人たちもたくさんいるからこそ行くんですが、ただやはり危険度は格段に高いので、そういったところに行った時は皆さんお気をつけいただければと思います。今回は私が前回の旅で強盗に遭って50万円盗まれたというような、そういった話をさせていただきました。これ以外にも強盗に遭って羽交い締めにされたこともあるので、いつかまたお話できればと思います。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。